すみ,ませんすみませんでした。 真央さん、何もお店の近くで待ち合わせなくてもお。<laughs> お仕事お疲れ様だって少しでも早く会いたいんだもの真央さんあこの前はすいませんでしたチャーハン失敗しちゃってもういいのよあれはあれで美味しかったわよ スイーツみたいで斬新な味だったわじゃじゃあ映画に行きましょうかああれチケットがない落としたかなあ,あすすいませんいいのよ窓口で買いましょうこんなに素敵なものくれたんだから私がおごるわ 見けてくれてるんですねありがとうございますもう40のおばさんにこんな可愛い指輪本当に似合ってる世界で一番似合ってますよ本当は、もっと高いのを渡したかったんですけどその気持ちだけで十分よでも、本当にいいの私みたいなおばさんにマオさんはおばさんじゃないです 俺、本気で結婚したいと思ってますから雄太ん、ありがとう <laughs> <laughs> あああんた確かさっきのやつの父親だよな雄太が結婚 バカなぁ <laughs> お、おいしっかりしろって <laughs> すまねぇ迷惑かけちまったな 俺は田中徳郎ここで中華料理屋やってんだ春日一番だ気にすんなあんなところで倒れられたら見過ごせねえよ雄太のやつ半人前のくせに女にうつそう抜かしよってまあ、あの年なら恋の一つや二つするさ応援してやれやいいじゃねえかダメだあいつはもっと料理の腕を上げてうちの店の後継ぎになってもらわにはならねえんだ それなのに恋愛だのなんだのにかまけてる暇なんてないんだよそれに相手も40って親子ほど離れた相手じゃねえか恋に年もさなんて関係ねえだろういやああいつには俺と同じような思いをしてほしくねえんだどういうことだい 実は俺の嫁さんもだいぶ年上でなあいつがまだ小さい頃に先立たれちまってよ置いてかれるってのは本当につれんだあいつにはそんな思いさせたくねえんだよ気持ちはわからないでもねえけどよ人間いつ死ぬかわからねえんだぜ本気で愛し合って幸せならそれでいいじゃねえかだけどよ あの常連さんバツイチだって言うし人生経験がユータとは全然違うだろうユータみたいな犯人前が釣り合うはずはねえもしかしたら遊ばれてるのかもしれねえ考えすぎだと思うけどなあ中須賀さんこんなこと頼むのも悪いんだけどよあいつに詳しい事情を聞いちゃくれねえかえ俺が 俺あんたの息子と面識もないんだぜ俺が直接聞いても答えてくれねえだろうし俺自身も冷静に話せそうにねえんだよそれにこんな恥ずかしい相談できる奴もいねえし礼はするからよなしょうがねえな確かに俺もちょっと気になる内容ではあるしな すまねえな今度あいつが店に立ってる時にでも話をしてくれねえか分かったよ近くに寄った時に話を聞いてみるよあ<っ>なあ んは<ー>はい 흐음 에에 으음 아 ありがとうございます。はい。ええ。 ありがとうございます。 待ておい。 すみませんでしたはい Hæ? <laughs> eh? eh Boa! 何から何までありがとうな春日さん気にするなっていやあんたには世話になりっぱなしだこれはせめてもの礼だ受け取ってくれあいついっちょ前に物事を考えるようになってたんだなまだまだ子供だと思ってたのによさっさと一人前になって親離れしてほしいと思ってたが離れられなかったの 俺の方なのかもしれねえな,いなただいまあ春日さんどうもおおおかえり、うん、なんだよ父さんまたお説教ユタチャーハン作ってくれねえかちょっと小腹がすいちまってよえ自分で作れば 作ってくれよ、ユタ俺の分も一緒になえあ、はいお待たせしました、チャーハン二つおなかなかうまそうじゃねえかふん、<laughs> どうだかないただきまーす<ん>、うん、結構いけるぜ、これ 砂糖と塩間違えるやつの料理とは思えねえよちょっと成長したんじゃねえか雄タ <laughs> ありがとうございますなあどうだおやじさん確かに上達はしているがまだまだだなじ <laughs> くじょ <laughs> このチャーハンずいぶんとしょっぱいじゃねえか父さん <laughs> 素直じゃねえなええ